今から焚き火に関するうちわの凄さを証明します。見えないけどうちわ、フラッシュオン、金魚の可愛いうちわ、火はついてません。あえてフラッシュを消して挑戦します。いきます。Wonderful 焚き火マルツ featuring hardcore. Thank you.